8月8日の島根県知事の会見です。8月の全国知事会の人口減少と東京一極集中の問題を振り返っています。丸山知事です。どうぞ聞いてください。東京一極集中是正、東京一極集中を是として、これを継続すべきだという人たちと、そうでない人たちをはっきりと分けて、論点を明確にしていかないと、問題の改善は進まないと思います。なんか、一枚岩になれずとかって、そんなことどうでもいいんですよ、はっきり言って。東京都は東京一極集中、東京都知事は東京一極集中是正、東京一極集中を問題だと思ってないし、是正する気もさらさらないということが、世にはっきりさせられたということが大きな成果じゃないかと。それがいいのか。ということを、社会として考えていく。いいのろしを上げていただいた。という意味で、小池都知事に感謝をする。非常に明確に、東京一極集中是正のどこが問題なんだと、ね、こんなこと変える必要ないと。ね、私たちの足を引っ張るなという都知事のスタンスがいいのか、私は日本全体としても正しくないと思いますし、東京の一部のほとんどの、多くの東京都民の方々は、そういった意味では論点が明確になった、私は思いますけども、さらに加えてですよ、加えて、一番最後ね、人口減問題結束ならずという見出しだったですけど、一番最後にこの、一番最後のパラグラフに、政府関係者は、小池氏は選挙に勝って、無敵の地位になった、結束して人口減に立ち向かおうという知事会の構想は、絵空事だと突き放したと。というパラグラフがあります。知事会の、構想は絵空事だと突き放した。っていう、なんていうか、ゲスみたいな認識しか持ってないと。いうことが明らかになったということです。アホかと、お前はと。人口減少を何とかしようっていう気がお前にあるのか。っていうレベルの人間が、政府関係者として主要メディアの取材を受けるような重要なポジションにいるということがはっきり分かった。真面目に人口減少をやる気がないという人が政府関係者としてコメントしている。正解はありません。だから人口減少の問題なんてほっときゃいいんだ。小池百合知事、経歴詐称を犯してのこのこ出てくる。恥を感じない。厚顔無恥、異常性格。東京は利権の巣窟になってしまう。お化けなんてないさ、お化けなんて嘘さ。お化けの友達連れて歩いたら、そこら中の人がびっくりするだろう。だけどちょっと僕だって怖いな。お化けなんてないさ、お化けなんて嘘さ。お化けの国ではお化けだらけだってさ。そんな話聞いてお風呂に入ろう。だけどちょっと僕だって怖いな。お化けなんてないさ、お化けなんて嘘さ。お化け来るな。